の者を守る盾となれ。かの者の剣となれ。かの者に風のごとき軽さを。かの者を守る盾となれ。かの者たちを癒したまえ。ソニアさん、動くな。強いね。人間はそんな人間。ソニア。あんたたちにソニア。あったかいね。ソニア。彼女は、ソニアは、温かい仲間に囲まれて暮らすことを望んでいました。でも、それを壊してソニアさん。それもこれも、こんなすさんだ時代がいけないんだ。終わらせるんだ。私ってば、絶好調ね。諸悪の根源となる呪われた城レルズリア城。城の最深部にはある己の務めは果たします。新しい力、有効に使いましょう。
まさか我々が、ここまでもっとも。そろそろ来るそうだな。よし。迎撃の準備をする。我々が負ければ、迎撃準備が完了し、みんな、よっレオン、レオン来たな、エルヴィン。レオン止められない。彼の、ようやくここまでたどり、エグベルトお前らに面白いものを見せてやる。ジェシカさん。この城を落とそう。待て、エグベルト。これは私とエルヴィンとの。甘いな。では、私は私で。エグベルト。大丈夫かジェシカジェシカ様無理はしないでくれ。すみません。エルヴィン。エルヴィンよ。レオンお願いレオン。すまぬな。違うわレオン。レオン様エルヴィンよ。バカな。レオン。